どうも、翔平です。今回はバトルフィールド4に来ております。ツイッターでね、ちょっとボソボソつぶやいてましたけど、バトルフィールド4やってくださいっていう声が多いんですけど、私ね、超苦手なの。超苦手なの。でね、もう、7月戦やったんですよ。軽く腕慣らし、腕慣らしっていうか、慣らす腕もないんですけど。あまりにひどい負けっぷりだったんで、まあ、動画ちょっと撮ってなかったんですけども、ちょっとね、頑張ってやっていこうかなと思いますよ、こっから。動画の趣旨はね、下手です。だって、スコアとか、ドミネーションやるとね、トップ3には入れるんですよ、必ず。スコア的にはね。ただ、コンクエストとラッシュ行くとね、ほんとひどいんですよね。何していいのか分かんないみたいな。マップ大きすぎて、人はいっぱいいるし、みたいな。COD の癖でね、旗に突っ込んでって、まあ、玉砕みたいな感じになるっていうのが、まあ、いつものオチなんですよね。友達と、ノラでやるとですね、友達とやると喋りながら、戦車乗ったりするっていうこともあるんですけど、大抵味方がね、スナイパーでマップの隅っこで、寝転がってる人たちがいっぱいいる感じなので、そういう人たちのところでリスポーンして、私は徒歩で、オブジェクトに向かうと いう感じのね、なってしまってですね、どうにもこうにもならないみたいなね。今日10戦近くやったのかな。8試合負けて2試合勝った感じ？で、負けた試合は全部500点差をつけられてますね。500点差ですよ。すごいですよね。私が超うまいプレイヤーだったらそれをひっくり返すことができるのかっていう、ちょっと疑問に思うほどの得点差なので、で、逆に勝った試合はね、勝った試合は600点差とかつくんですよ。なんで、接戦がないんですよ、全然。なんか、50点差とか、20点差とか。もう、大敗か大勝のどっちか。なんでね、面白くないんですよね、やってて。ちゅうことでですね、私はいつもバトルフィールドノラでやると、面白くねって言って、すぐ戻っちゃうんですよ。COD の方にね。ってことで、なんていうのかな。その下手くそな私に、動画を見ていただいてね、アドバイスをいただけるんであれば、下手っていうプラスアルファにね、ここをこうするともっと上手くなるかもとか、ここの動画の何分何秒のところで、自分ならこうしてたとか、いうアドバイスをいただけると、次回から活かせると思います。なんとかね、見栄えのいい動画に、見栄えのいい試合に、ちょっと待って、したいなと思いますけど、多分ならないと思います。非常にアグリーな感じになると思いますが、その点ご了承いただければと、いうことをお伝えしておきます。10人倒せればいいんじゃないかっていう感じの具合ですよ、本当に。私、問題はいくつかは分かってるんですよ。乗り物に乗らないっていうね。運転が超ド下手なので、味方の乗り物に乗ってても私全然面白くないんですよね。歩兵で行きたいんで、いつもそれで、なんかまあ、歩兵で行きたいんでって、そういうゲームじゃないんだよって怒られそうですけど。始まったばっかりがいいんだけど、まあ、一回クイックマッチで行きます。動画が長くなっちゃうのがね、非常に申し訳ないっていうのね。20分とか30分使わせた挙句、5人しか倒してないとか。そんな動画でいいのだろうかっていう感じですよ、多分。まあ、頑張っていきます。KD は全然気にしないので、いつも、1なんて程遠い状態なので、全然いいんですけれども、もうちょっとうまくできるように、歩兵のね、乗り物はね、ちょっと私、申し訳ないけど、あんまり面白くないので、乗ってても。乗らないように移動手段としてしか使えません。攻撃手段としては一切使わないので、その点で、もっとこうした方がいいよとか、いうことをアドバイスいただければと思います。ヘリコプターに乗って上から操車してるとかね、味方と連携を喋りながらやると面白いんですけど、一人で乗っててもなんか全然つまんないんですよね。
ちゅうことで、これもすごい大勝ですね。だいたい 4,500 点差ついて勝ちますよね。勝つ試合も負ける試合もそうですし、ちなみに Xbox One でやっております。だからね、ノラでやってもなんかあんまり面白さが感じないんですよね。なんでなんだろう。やっぱりそのやる気のなさないチームとあるチームの差が激しくなっちゃうってことなんでしょうか。私、おっと倒した。危ない。どうした方がいいかな、これ。もう、ふむ。こういう試合で私は何をすべきなのかっていうところからも、アドバイスいただけると助かります。なるべくね、高スコアを取りたいっていうのがあるんですよ。別に何回死んでもいいんで、別に KD を良くしたいっていうわけではないんですよ。スコアを、たくさん取るコツを皆様にね、教えていただきたいなという形でございます。で、歩兵メインの戦い方でそういうことが可能なのかっていうね、アドバイスをいただければと考えておりますが、これはどういうことなのか。7個あるうち6個制覇している状態ですね。ちゅうことは、何をしようかと。まずその敵陣地はあそこなのね。なんかあっちの遠くの方で撃ってる。あー、落ちてきたよ。あれ、それ味方の？味方のか。さてどうしようかな。なんかすっごい上空の方に飛んでますね、あのヘリも。まあいい機会なんでね、こういうのがあの勝つ試合ですね。いつも変わらない。負ける試合は、500点600点差ついて負けると。ただの徘徊動画になりますね。マップをのんびり旅する、あの散歩動画。本当そうなんですもん。だから面白くなくて戻っちゃうんですよ。敵は誰もいないしみたいなね。 COD やってた方がいつも面白く感じてしまうというのが、私の感想でございます。さーて敵はどうかな。っていうか俺何すればいいの。仕事はあるのかな。ああいうの撃ち落とせるんですか、これで。ほら当たったらすごいよね。当たるわけがないか。それぐらいしか仕事がないんだけども。ロケットランチャーを適当にぶっ放す。G をこの場合取りに行けっていうことですか、それとも守りに行くんですかね。いるよあそこに、なんか乱暴運転してる人が。チャーリーが亡くなった。あ、いるいる、上にいるよ、上に。いやー、これですよこれ。なんだかね、なんて言ったらいいんだろう。本当しびれちゃいますよね。こんだけ人数いるのっていうぐらい人に会わないのと、あの勝つ試合はね。逆に負ける試合はあの1対数数なんかもう10人ぐらいの勢いで、どこに行っても全取りされていて、どこの ABCDEF って言ってどこに行ってもなんか1対6ぐらいの状態になってしまうという。で、味方は全員拠点にいるみたいなね、謎の現象ですよね。これがね、どういう風に楽しめんでいいのか。でも見てるとそうですよね、みんな10キルもしてないんだ。まあ、こんなもんなのかな。コンクエストだからまずいなんですかね。20キルとかしてる人もいますけど、上位3名ぐらいですよね。あとみんな1桁1回いかないかぐらいなんで。負けてる試合とかひどいですよ、ほんと。全取り下げてて、もうなんていうのかな、拠点から出られないんですもん。拠点のところに戦線を張られてて、もう出られないっていう。どうすればいいんだって。あ、ここ結構面白くなるんじゃないかな。どうしようか。ここをアサルトで行った方がいいよね、多分。スカーはね、使いづらいんですよね、光学サイト。あー、ちょっとまずいな、これ。光学サイトつけてこないと。こう、ドミネは面白いマップなんですけどね。
さて、私も相当久しぶりなんでね。みんなそこで止まんの？ああ、今撮ってるの。コマンドミズオンライン。オッケーオッケーオッケー。じゃあ頑張ってきます。とりあえず文句言いながら、文句っていうか、まあ、下手なので。おーすごいね。でも人数が、人数がすごい。大丈夫か、大丈夫か。ほら俺もやってやる。それよし。でなんかいきなり後ろから来たりするんだね。とりあえずどうしよう。いる？すっごい打ち負けるんですよね。そしてエイムが悪いんだと思うんですけど、 COD とは全然違う感じで怖い。ラストマンスタンド。これはどうすればいいんだろう。攻め込むべきなの？こうやってウロウロしてるとやられてしまう。ビビらせんなっつ話だ。ちょっとマジマジマジ、どうしよう。これ置いとく置いとく。はいはいはい。おお、爆発物が怖い。どうしよう。マジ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 。ちょっとここどうすればいいんだろう。私コンクエストでやったことないから分かんない。どうすればいいの俺。これグレネードポンポンする感じ、みんなでポンポンする感じ。ほらよ、すごいんだけどポンポン率が。あ、いいよ。ここから先進めなくない？どう、あ、ちょっと一回下がろう。よいしょ。なんかすごいんだけどここ。すごくないここ。私何すればいいのこれ。どうすればいいんですか。ちょっと怖いんですけど、すごい。ほらほら、あ、なんか倒したぞ。ほらこんなんでいいのか。俺こんなんでいいのか。よいしょ。ちょっとさ、でもどうすりゃいいのこれ。いいよ。これでも怖くて進まないんだけど。誰か教えて俺に。これ死んで、あ、いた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 。死んでもいいから突っ込んでいくべきなんですか。あ、そうしろって、そうしろってな。声が聞こえてくるわ。あ、なんか、あ、ちょっと待って待って、 B 取ってくれてるね。 B で分けるかもしれないからそこで待ってみようか。ちょ、 C がねここ攻略しづらいんでしたよね確かね。わー、あっちの部隊の人たち頑張ってるね。でもこれどうすればいいの、全然わかんないんだけど。うわー、うわー、すごいね。よし、じゃあ頑張っていこう。もうそこで溜まるよね。でもどうしても道が狭いから、それを乗り越えるにはどうすればいいんだ。それを乗り越えるために、あ、外側から行けばいいのか。なるほどね。じゃあそうしますか。そこが D でしょ。私コンクエストではやったことがないので。おお、大丈夫か大丈夫か。これ投げとくよ。ほら、これ間違いない。ほらよ、この人についてってみる。うわ怖い、めっちゃ怖いんだけど。ほら、あ、いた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 。誰誰誰誰、え、後ろにいんの敵が。さあ困ったよこれ。これは難しいぞ。俺どうしていいのかさっぱりわかんない。 A で分けない。 A で分けたい。 A でよし。さあ私の下手なプリを見ていただく時間が始まります。目指せ10キルということでね、やっていきますよ。とりあえずは
ショットガン使った方がいいかな。ちょっとこのスカーが良くないのかな。ちょっと光学サイトが欲しいところですね。あれ敵だよね。なんで今撃てなくなったんだ。狙いができなくなった。すっごいね、狙いづらいんですよね。そしてよしよしよし、ブラボーは制覇。どこか来るのか。敵がどこからどのように攻めてくるのかが全然わからないんですよね。うわー怖い。ちょっと道が狭すぎじゃないのこのマップ。何が起きてんの上に。いけ、突撃だ突撃だ。玉砕だ玉砕。あ、死んだ。あー、すげえスナイパー、うまっ。よし、じゃあ20回、あ、いやもう30回ぐらい死ぬつもりでいきますよ。もう徹底して。B が取られてると言ってるぞ。これはもう私に死ねと言ってることですな。見えない。アイアンサイトが非常に見づらい。後ろ、どこから来たのあなた。それは知らなかったな、まさかの後ろ。残念だな。いやー、そっち B なくなっちゃうとまずくない。あ、でも C 取ったんだ。ちょっとアサルトライフル、これじゃないやつにしようかな。光学サイトが非常に見づらい。あ、光学サイトじゃない。何が起きたの。何が起きて俺は体力が半分になった。っていうかチームを変えようか。ちょっとなんか少なくない、チームが。あれ5人いんの。ちゃんと5人もいる。いなくない5人も。おお、湧いてきた湧いてきた。ビートルビートルビートル。おーと、やばい、さよなら。取ってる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 。なんかブラブラになってるよ。もういつもこのグレランをダッシュしてもらってる。よし、次どこ行く。 C か。 C は行きたくないよ。なんかすごい辛い思いをしそう。ここは、あー、ここ開いたのね。なるほど。よし、C はなんで解除できないのこれ。敵がいっぱいいすぎてってこと。痛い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 。全然わかんねー。よし、頑張ってくよ。いいんですよ、死んでも。いいんです、20回でも30回でも死んでいいんです。AK12 しようで、光学サイトを OKOK、 コブラ使いやすいよ。で、どこで湧く D。 よし、ここどこ。ここ一回裏に行った方がいいんですかね。全然わからないので、マップの構造も。おお、ちょっと敵いすぎじゃない。きついわー、3人か。さてどうしようか。裏から行くのもダメダメか。じゃあ C で死ねっていうことですな。了解了解。さて、まずそこで固まっちゃうんで、
それをどうするかですけど、 C 取ってくれてる？うわー、ちょっとどうしよう、ここ固まっていいの？こんなの。行ってきます、行ってきます。こんな無理ゲーじゃん、こんな無理ゲーじゃん、無理ゲーだ、無理ゲー。やばいやばい、外から行こう、外から。こんな無理ゲーもいいとこですわ。これじゃないよ、俺出したい。はい、よし。ない、体力回復して、外側から行こう、外側から。よし、ほらほらよ、これよ、行くね、これよ。おお、ビビらせんな。これは A の方に行った方がいいの？ A 取ってくれてる人がいるんだ、すごいね。でもね、あんなところで何してるんだか分かんないけど、俺には。倒した。倒した、危ねー。よいしょ。でも位置がもうバレてて、さらにさよならの状態。よし、 OKOKOK、 倒した。いやーすごいね、 M ターンもあるんだ、知らなかった。 M ターンいいな。A で湧きたいんだけど、俺なんかあの C をくぐるのが嫌だ。よし、見づらいよ、見えないよ、それは味方。痛い、何、また蘇って瞬間にさ、そっか、なんか攻撃食らうの嫌だよ。なーにこの薄暗い感じ。ここはどこですか一体。B に行けばいいのかな、これは。いない、よしよしよし、味方集まってきたね。ほらよ、ほらよしよし、ナイス。こっちから行っていいのか。ここまた C だよ、多分。恐ろしい。OKOKOK、倒したよ。いいよ。ダイブ？ナイスナイスナイス。またここか。もうやだ、俺ここ来んの。いけ、もう突っ込め、ほら、はいよ、よし、玉砕しろ、玉砕だ、よいやいなに、USS12? フラグ弾ってやつか、これが強いんだね。じゃ、また、あ、A がやばいんじゃない今度逆に。B で湧いて、A はどっち ?A は向こうか。B、A に行った方がいいの？これ、味方と共に行動した方がいいんですかね。まあ、分隊の意味がないですよね、私みたいなことやってたら。ああ！それは無理だね。それは無理だ。こんだけ人がいたら。なんかやってるぞ。なんだあのチョップは、チョップ戦法はなんだあれは。じゃあ分かった、もう味方についていくことにしよう。とりあえず味方についてこないとダメだね。味方はどこにいるの？そして近くで湧いたはずなんだけど。味方、俺にあれを、指示をくれ。おおそんな瞬殺されちゃうの？あ、上にいたんだ。
さて、ディファビュレーターとか解除されたのかな、俺。ちょっと待って、ディファビュレーターは持ってない？ガジェット？ファーストエイドパック。こっちにしようか。ちょっとどうやって使うのかもうよく覚えてないけど。よし、じゃあこっちからよ。味方と一緒に行動します。オーケーオーケー。行きます、行きます。ついていきます。ついていきます、どこまでも。死人が出たぞ。死人が出たぞ。ダイブか。今、蘇りしやらしてる。手遅れです。手遅れ。手遅れでした。よし。ちょっと面白くなってきたぞ。ダイブか、そっち。そっちダイブか。ダイブのようです。これまた味方とはぐれちゃうのが良くないのかな。あー、味方五輪銃。オッケーオッケーオッケー。うわー、ちょっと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 、すげーな、おい。でも倒してる倒してる。これは快挙の予感がするぞ。あ、全然階級じゃない。ちょっと味方はそこにいんのね。了解了解了解。ちょっと味方、待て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 。おお、いるいるいる。リロード、アタック C。 どっから撃たれるのかもよくわかんないから、怖くて怖くて。上から撃たれておじゃんとかのパターンじゃないのこれ。あーあああ、どこどこ、なんてことだ。そんな強いところがあるのか。ここちょっともう C は行きたくないんですけど、私。恐ろしい。ほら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 。オッケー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 。ディファビュレーターの時間です。よいしょ。手遅れた模様です。おっ、そんな反応できんだ、すげえな。もうちょっと機敏に動きたいんですけど、なんか COD みたいに動けないんですよね。よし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 。ほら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 。エイムがブレる、エイムがブレる、エイムがブレる。死んでないの？ほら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 。ちょっと何何何何が起きてる。なんか勝手にエイムが変わっちゃうんだけど、ちょっと見て。勝手にエイムじゃなくて、勝手に武器が、何も押してないのに武器が切り替わるっていう、どういうこと、何が起こった。今行くぞ。俺はもう死ぬ準備ができてるんだ。何回でも何回でも突っ込んでいくぞ。いけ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 。どうだここは。どこだどこだ、ここはどこなんだ、ここはどこだ。大丈夫か、それ。おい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 、なんか食らったみたいだぞ。ナイス。オラオラ、行くぞ、突撃。おお、片付けてくれたようだ。素晴らしい。なんだ、負けてしまうのか、このままでは。B が取られただと、まずいじゃないか。痛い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 。おーい、そんな瞬殺なの、すごいな。やっぱショットガンじゃないと勝てないですね、私のエイム力じゃない。ショットガンにしよう。ショットガン。あ、でも頑張ってるよ、これは。いつも3キルの16ですとかで終わっちゃうんで、全然もうめっちゃ頑張ってる。
これなら上げられる。私のレベルでも。よし。じゃあレミント。おお、何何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 が起きてるの？何が起きてるの？何が起きてるの？カムバックソルジャーって50って何ですか一体。よし、なんだここは。動けないぞ。もう終わってしまうではないか。あ、そうか。でも死ぬと迷惑かけるのか、逆に。オーケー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 。おおすげえ、ショットガンの弾すり抜けた。早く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 リスポーンさせてよ。リスポーン、俺にリスポーンさせてよ。もうちょっと遊びたい。遊ばしてくれ。すっごい勢いで死んでる。あ、いいよ、大丈夫か。ここはどういう、どこだここは。うおおすげえ下に来てた。下から来てるぞ味方。あ、十分十分。12位でしょ。頑張った頑張った。これは面白かった。5000点取れたし。よし、まあマップ初めてだしね、しょうがないしょうがない。うん、いや、いいゲームだったんじゃないですかね。何対何で負けたの。89でしょ。だってさっきまでだって600点差で負けてたんですよ。500点とか。こんなんいいゲームに決まってるじゃないですか。楽しかった、これは楽しかった。死んだけど、いつもより全然成績いいし、いつもの3倍は倒してますね。OK ということで、ですね、まあ、ここをこうした方がいいですよとかいうご意見ありましたら、ぜひ教えてください。死ぬのは別に私気にしてないので、いかにね、成績を良くするかっていう、その、あれね、点数を上げられるかっていうところを教えていただけると助かります。ではまた次の動画でお会いしましょう。失礼します。